こんにちは。タッキー先生のお手軽簡単絵手紙教室です。8月の絵手紙その2。今日は3分で描ける花火を描いていきます。はい。使う材料です。絵の具とクレパスです。まずクレパスで花火の中心をくるくるくると印をつけましょう。好きな色でいいですからね。中心から放射状に点点点点、同じ色でも構いませんよ。点点点点と放射状に線を描いていきます。これはね、くるくる丸めても線でもいいです。好きな色で描いてください。白は空の絵の具を塗った時にとっても映えるんですね。ですから描いてる時は見えませんけど、結構使うと綺麗ですよ。はい、周りも点々点々と描いていくと、なんとなく丸い形が見えてきましたね。もう一つ、じゃあ今度は赤っぽい花火を描いてみましょうか。同じように中心から放射状に点々点々または線を描いていきます。隙間にも埋めていくといいですね。たくさん色を使っても綺麗ですよ。はい、クレパス、ここまでがだいたい2分ぐらいです。絵の具を使います。水をたっぷりつけて、少し濃いめに、これは群青色ですかね。青と黒をちょっと混ぜてみました。一気に描きますよ。さーっと塗っていくと、ほら、クレパスが浮き上がってきますよね。はい、全部塗らなくてもいいと思います。文字を書きます。花火を見に行くことはないんですけど、せめて、心の花火をドカーンと打ち上げたいですね。反抗をして完成です。もう一つちょっと色を変えて空の塗り方見てくださいね。さーっと一気に塗っていきますよ。明るい感じですね。周りを少し濃いめに塗ります。夏休みの宿題に書きませんか？タッキー先生のお手軽簡単絵手紙教室でした。